はい、皆さんこんにちは、ヤネンです。そう、今日なんですけども鈴鹿サーキットに来ております。というかアストンマーティンの車に乗っております。開幕戦、そして第2戦ね、スタートで問題になったグリッドがコックピットから見えない、これをこの VR でね、シミュレーターで検証していきたいと思います。 VR だとね、本当にこのコックピットに座ってる状態、まあ、実際にはこのドライバー首しか動けない状態ですけど、まあ、VR だと動けるんでね、私は体は固定されておりません。実際どのぐらい見えないのか、まあ、すでに、ね、ほとんど見えない状態なんですけど、グリッドボックスはどういう風に見えるのか見ていきたいと思います。鈴鹿サーキット試験立ち上がって最終コーナーね、まあ、大体このフォーメーションラップ終わるとみんなここからバーンアウトをしてリアタイヤ温めながらグリッドに向かうわけですけどね、まあ、3回やってとか2回やってとか、この前のサウジの場合はアロンソは7回ロングバーンアウトやってっていうふうに言われてましたね。だからアロンソはこういうふうに最近はちょっとね短めでこうやってやるのが早いですね。やってるともうこうやって自分で近づいてくるんで、今で言うとここは例えばその鈴鹿のねラインがあるのは5番グリッドなんですけど、その1個向こうが3番グリッド、そしてシグナルのすぐ向こうにあるのがポールポジションってことになります。ここからポールポジションね目指していこうとするとどういう風に見えるのかって、今は見えてますが、どこでじゃあ1番グリッドポールポジションが見えなくなるのかっていうのを、ね、ちょっと検証していきたいと思います。そろそろ今まだ見えてます、まだ見えてます。ああ、もう見えない。ここまで来ちゃうともうポールポジションのグリッドのアクセルは見えなくなってます。こうやって動かすと見えますけどね、どこにいるかというと、これ2番グリッドのちょうど横ぐらいですね。だから2番グリッドまで来ちゃうと、もうポールポジションの枠はコックピットから見えないので、これで左右の幅調整してたらもう間に合わないというか、今のまま行くとはみ出してるよってペナルティーとか出そうですね。だから1個手前のグリッドを通過する前には左右の位置調整してしまわないともう見えないってことですよね。このグリッド1つ分っていうのは8メートル距離なんです。1列1列が16メートルという規定になっているので、8メートルとこまで来ちゃうともうコックピットからは見えないということになりますね。もう一回ちょっとやってみましょうか。ドライバーはね、こういう風にコックピットの中で体を動かすことはできませんから、首だけを動かして左右にいる、まあ、ミラーはこうやって見えます。でミラーの後側、そしてサイドポットとフロントタイヤに隠れてますけども、それ以外の部分は路面はこういう風に見えるという感じですよね。もうどんどん自分の車に近い部分は見えませんね。かなり向こう側しか見えない、自分のフロントウィングももちろん見えないという状態です。5番グリッドにいれば今3番グリッドは見えますが、こうやってね2番グリッドまで行っちゃうと本当にもう手遅れなんで、3番グリッド1つ手前の列にいるときに自分のグリッドに向けて左右のこの位置調整をしていかないと、この辺から左右調整しないと2番グリッド来た時にここから始めるともう多分間に合わないんですよね。だから1つ手前の列、つまり 16m 手前から位置調整を始めて、あとはまっすぐグリッドに入るだけという状態で、ここから先はこの、ね、黄色のライン見えてますよね。この黄色の線に合わせてフロントタイヤを止めるというとこですよね。で今もうこのその視点から言うとフロントタイヤは非常に今大きくなりました、18インチになりましたし、フェアリングもついているので、まあ、ほとんどこのフロントタイヤ周辺の路面も見えないんで、この古い黄色の線ちょっと短めですけど、これだともうタイヤに隠れて見えなくなってしまうので、今はこの イエローのラインをすごく長く向こうの方まで引っ張ってくれている、隣の列の方まで引っ張っているような状態になってますね。その長く伸びた黄色のラインを見ながらドライバーは最後の位置調整をするという感じで、ほほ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 ほという感じで止めると、実際にはもっと向こうの方までこの黄色のラインは伸びていて、それを頼りに、それでもこのコックピットの高さから見えないんですけど、ね、相当見えづらいので、まあ、ドライバーによってはあのコンクリートウォールとかによって目印をつけてそれを見ながら止めるというのが私もありますね。という感じでこうやってじゃあグリッドで収まって、まあ普通は降りれませんけど、僕はゲームなので降りますね。14番マスオマシン MR23 かっこいいですね、最新のマシンです。
まあ、こんな感じでサイドポットもサイドポットへこんでるという感じで、一応これは今3番グリッドにいるときに左右の位置調整をしたので、ちゃんとグリッドの枠にはまってますね。こんな感じで、まあ、車の長さが、ね、5メーター以上あるので、つまり2番グリッドまで8メートルといっても、自分の車の後ろ側と2番グリッドまでは3メートルもない、2メーターちょっとしかないわけで、ということは2番グリッドに行くときに左右の位置調整してももう遅いんですよね。なので3番グリッドあたりに来るときに左右の位置調整をしなければいけないと。で、最後はこの黄色のラインに向けて前後の位置調整をすると、まあ、なのでグリッドの枠がコックピットから見えるか見えないかと言われれば、この距離まで来てしまうともちろん見えませんが、一つ手前の列からは見えているので、その見えている間に左右の位置調整をすれば、まあ、左右ずれることなく普通に入っていけるということになりますね。まあ、だから実際ほとんどのドライバーは枠が外れてませんし、まあ、もちろんもっと見えた方がいいけれど、できなくはないというのが現状だと思います。というわけで、問題があるか問題がないかと言われれば、まあ、そこまで大きな問題はないかもねというのがこの検証結果でございました。というわけで、以上現場のヨネアンでした。危ない状態になったということでいろいろ問題になりましたけれども、ヘアピン立ち上がってきて次のこの 200R 次のコーナーに入っていくところで、このマーシャルポストでちょうどガスリーは赤旗が出て、その 1.5 秒後に減が通過したわけですけども、まあ当然減速は間に合いませんと。でなおかつもう一つ問題なのはこのコーナーですよね。サインズの車はこのコーナーの先、あのショートカットの試験のね、戻ってくるあたりに車が止まったわけですけど、このコーナーっていうのが非常に見た目以上にタイト、前回でもちろん走っていくコーナーなんですけども、タイトなコーナーですし、ドライコンディションであってもこれだけタイトでブラインドなコーナーなんですよね。だからここの状態で入ってくる瞬間に車が止まっている、もしくはレッカーが出ているっていうのは、はっきり言ってコックピットからもちろん見えません。この角度、あの我々がオンボードカメラで見ている角度とは違うので、この時点では見えません。なのでレッカー車がいる、もしくは事故車があるから減速しろっていうのはちょっと酷な話だと思います。でガスリーはまあセーフティーカーのデルタに沿って走っていたので、そのデルタが間違った状態になっていた、ピットインしたことで速く走る状態になっていたっていうのが主な原因ですよね。でセーフティーカーで先導していたんだけど、ガスリーだけが先導されていなかったので、ここに非常に速いスピードで到達してしまったというのが問題でした。サインズの車はちょうどこの、二輪用の試験員が合流するあたり、このあたりで車止まってたわけですけども、この先ね、非常にアップダウンも大きいですし、こっちから見てもコーナーの入り口は見えません。これぐらい非常にブラインドなコーナーになっている、ここでレッカー車が出ていたということは非常に大きな問題だったわけですよね。なので、まあ、もちろんガスリーも1周目ここでサインズが外した看板を拾って前が見えなくなったわけで、サインズの車が止まっていたかどうかというのは1周目の時点で彼は見えてなかったですからね。なぜ看板が自分の目の前に出てきたのかわからないという状態でしたから、まあ、こういうブラインドコーナーでなおかつあれだけ雨が降っていて視界が悪かったということで、その辺もガスリーに全てを予測しろというのはかなり酷な状況だったんじゃないかなと思います。いまいちここはおそらく伝わりづらかったと思うので改めて